はい、ご視聴ありがとうございます。ちもちもです。今日はですね、2021年の2月の13日土曜日ですね。天気がね、良かったんで、またね、多摩川をサイクリングしに来ております。で、京王相模原線のね、鉄橋のところで撮影をしてみてます。やっぱりね、都営新宿線が走ってきてますね。なんかね、天気が、ちょっと曇りっていうか、雲がぷかぷか浮いてる感じの天気でね、綺麗な景色だったんで、結構なんかいい感じでしょう。で、京王線の急線形が来ましたね。パンタグラフがね、なんかほら、新五線形と配置がそっくりなんですよね。なかなかいい感じで、車両をね、配置してますよね。ということでね、まずはね、ここから多摩川をスタートしてサイクリングしていきたいと思います。編集が疲れたんでね、ちょっと短めに声入れて配信していきたいと思います。